中国北京市のトップの蔡奇書記が今後5年間ゼロコロナ政策を堅持すると発言したと報じられ、波紋が広がっています。北京市政府の機関紙北京日報は、蔡奇書記が27日の会議で今後5年間ゼロコロナ政策を堅持すると述べたと報じました。市民からは絶望的だ、もう北京では暮らせないなどの声があふれ大騒ぎとなりました。蔡奇書記はゼロコロナの継続は明言したものの5年間とは発言しておらず、記事は修正されましたが、厳しい管理への不満が顕在化した形となりました。 CNN の放送中だったんですが、突然放送が遮断されました。 CNN はこの騒動を含め感染対策の現状を伝えましたが、中国国内では放送が一時遮断されました。